足も乗せて。アズキー。今後一のアイスキャンデー。のおばちゃん引っ掛け橋、僕のギャグもう大阪には人気もんがいっぱいおるやで、橋本知事、亀田兄弟、原西おかん、この曲を聴いてるみんな俺やで。いや誰やねん。大阪には遊べます。総合レジャービルグラン。連れてってタコマスター。連れてってタコマスター。大阪出るとき連れてってタコマスター。新幹線で連れてって。関空からも連れてって。大阪名物言うならタコマサのたこ焼き。おいしいおいしいタコマサのたこ焼き土産で連れてって。タコマサのたこ焼き。大阪のお土産に。タコマサのたこ焼き。
のお土産にタコマサのたこ焼き。もう飲んで
って感慨はあれ、久しぶりやんけわれ、何しとったんどあれ、はよ上がらんけおんどり、何さらしとんど。河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌。これから暑いのあれ、仕事が偉いのあれ、もっと飲まんけおんどれ、何さらしとんど。明日お休みやんけわれ、男はもっと飲まなあかんど、しっかりしたらんけわれ、何さらしとんど。河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌。今日の競馬取ったんけ、今日はよう荒れたのあれ、わいは全然さっぱりあかんだやんけ。おまんとこのおかん元気け、連れてきたったらええのにわれ、ごっつ久しぶりやんけ。おいかか、もっとビール持てこんかい、何さらしてけっかんじゃい、裏の打ち勝ってもっとっとよ働くぞ。あんた今冷やしてまんねん、あんまりうるそ言わんといてんか、打ち勝って忙しいやで。われ河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌。おいあれ男注文はな、酒の一生も飲んじゃってさ、競馬もやっちゃってさ、そのためにさ思いっきり働くんじゃ。悪いてやんでベラボーめヤンケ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 せやんけ。悪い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 せやんけ、ヤンケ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 せやんけ。悪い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 せやんけ。河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌。おいわれもう帰るんけ、気ぃつけて帰ったらんかい、前の動画に貼ったら危ないどう。あれまた元気でしようとしようやんけ、われ働いて働いて銭貯めて蔵建てたろうやんけ。やんけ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 せやんけ。われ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 せやんけ、やんけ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 せやんけ。われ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 せやんけ。河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌、河内のおっさんの歌。関西の方ですか？いや、転勤でこっちに。だったらぜひ。どうも。関西電気保安協会。関西電気。ある朝目覚めると関西人になっていた。なんでやねん。そんなことある？ラッキーアイテムは黄色いヘルメット。ヘルメットってなんでやねん。関西電気保安協会。滲む街の日を二人見ていた。桟橋に止めた車に持たれて、泣いたらあかん、泣いたら切なくなるだけ。ホーミーチャイ大阪ベルース、俺のこと好きかあんた聞くけど、ホーミーチャイそんなことさえわからんようになったんか。大阪の海は悲しい色やね。さよならをみんなここにすでに来るから。
とこへけれど、一度だってあんた憎めなかった。逃げたらあかん逃げた、唇噛んだけど、ホテルニューアワジトンカツトンカツ KYK お仏壇の浜屋旧姓の関西人やね。うるせえ知らんけど。関西電気保安協会冷凍2つ。なんかすっかり関西人ね。いやそんなことないよ。お電話です。はいはい。もしもし。いやこれバナナやん。関西電気保安協会別れましょう。私お好み焼きとご飯は一緒に食べられないの。なんでやねん。お店からです。なんでミックスジュースやねん。関西電気保安協会関西の人ってやっぱり家にたこ焼き器あるんですか。そんなんあるに決まってるやん。今度行っていいですか。やった。コンセントはたこ焼きでもたこ足禁止。関西電気保安協会。新婚さんがいらっしゃるテレビあるやん、うん、出てくれへんかな俺と一緒に。それって私とスタジオ観覧に行きたいってことですか。関西電気保安協会。Thank you.
何時は辞める時も健やかなる時も関西人であることを誓いますか？誓います。ずっとそばにいてね。はい。なんで？関西電気保安協会。生まれたその時に握らされた針とノリ、興奮しながらおとんが叫ぶ、たこ焼きのように元気に育て、あの丸さは何のため、人と人とをつなぐため、寂しい思いを包み込むうちのたこ焼き、何はいいし、寄せてたあの人と二人きりになれた時、頬をあからめ教えてくれた、前歯に青のりついてます、あの丸さは何のため、人と人とをつなぐため、悲しい思いを包み込む、やっぱりたこ焼き日本に、たこ焼きはな、タコとの一騎打ちなんや。タコも焼かれとうないから、そら嫌がるやろ。せやからわしらはタコに最高の舞台を用意すんねん。お前の存在は無駄にせえへんでって、わしらそれを肝に銘じなあかんのや。わかるか？死んだあの夜に継いだ思いを胸に秘め、片身の定番背中に背負い、一人で旅立つタコの道、あの丸さは何のため、人と人とをつなぐため、孤独な思いを包み込むうちのたこ焼き日本一、たこ焼き世界一。アメちゃんあげるからお兄ちゃん元気だし。来られたんやて。はい、アメちゃん。はい、アメちゃん。はい、アメちゃん。アメちゃん。なんでこんなにアメくれんねん。関西電気保安協会。関西初めてなんでお願いします。この道ブワー行ってドンツキガッて曲がったところのビルまで。それで伝わるんですか？ここどこやと思ってんねん。どこですか？御堂筋やな。関西電気保安協会。よっ大将、儲かりまっか、あきまへんな。近頃忙しそうで儲かりまっしゃろ。いやいやさっぱりあきまへんがな、ほんまです。貧乏暇なしっていうやつでんがな。儲かりまっか、あきまへん、儲かりまっか、あきまへんな。わしら貧乏人は体が資本やさかい、体一つが命の綱出す。ほんでから年末までに金が欲しい、正月買って迎えたいのに。儲かりまっか、あきまへん、儲かりまっか、あきまへんな。
おいでやす毎度。何しましょ、見るだけでもええから見ていったってや。ねえちょっとおじさん、このスカートもう少し安くしてもらえません？いやいや飽きまへん、これ以上負けたら明日の飯が食えまへん。そやかって給料前でお金がないの、安くしてくれたらねおじさん。いやいやもうかなわんな、花子さんにはかわいい顔してきついこと言わんな。よっしゃしゃあない、清水の舞台から飛び降りたつもりで。よっしゃええか、持っていけ毎度毎度おきり。いやおじさんありがとう、でももう一声、10回払いのゲップにしてよ。儲かりまっかあきまへん、儲かりまっかあきまへんな。みんなみんな苦しんやで、苦しいから働くんじゃ言われ。おっさんもおばはんもぼやぼやせんと、来年こそええ年迎えてや。儲かりまっかあきまへん、儲かりまっかあきまへんな。儲かりまっかあきまへん、儲かりまっかあきまへん。おおきに。これなんやと思う？唐揚げ。遠慮の塊や。食べ食べ。うわ、生きてるわ、この唐揚げ。お刺身遅いですね。釣り行ってんじゃん、今。で、本当にしてきたんかーい。関西電気保安協会。楽しいな。最高やろ。パンダ。パンダぐらいどこでもおんねん、関西は。すごっ。本物初めて見ました。関西電気保安協会。さてはこの世の皆の衆、踊るアホに見るアホ、歌は私もあんあんあんアホんだら、そんな縁やこんなせどこいで、こんぴら帰りに金取られ閻魔堂での会えない最後、森の石松アホんだら、学校帰りにあの子を連れて教会へ、賛美歌歌うアホんだら。アホで行こいな、シラフでええで。お父ちゃんもお母ちゃんもアホんだら、兄貴に殺され、あんあんあんアホんだら、そんな縁やこんなせどこいぜ、縁や半眼高さだわ、松の廊下で刀を抜いた、そのため腹切りアホんだら、アホんだら、親の満眼ニコニコ顔で叫びます、よく見りゃジョンボでアホんだら。アホで行こいな、気楽でよろしゅませ、やばただまず思って、嫁はんも煮ごはんもアホんだら、さては金の砂漠と人
たはったでよぶらす本堂いさみはあんあんあんあほんだら空へ見やこなけどどいて金のの獅子はんべいた月さま雨と稲菊が言うのに濡れてゆくのはあほんだら金のマージャン今日はボーリング爆生さん親の顔見りゃアホんだらアホで行きまよいな気楽でええでパパさんもママさんもアホんだらさらやいてパパさんのややなさあのちょっと物足りますがアホんだらって何ですか。それあのボーダラの妹やないか知らんと思いまんねんが新世界のズバラヤで、はい、ズバラヤまでお願いします。グルメでなて中津を過ぎだ思い出捨てた重曹よ女一人で生きてゆく姉ちゃん姉ちゃん重曹の姉ちゃん涙をおふきよ化粧崩れが気にかかる離れて三国を過ぎらネオン渦巻く重曹よやけに寂しい夜もある姉ちゃん姉ちゃん重曹の姉ちゃんくじけちゃいけない欲しい願いをかけるのさ園田離れて神崎すぎら恋の花咲く重曹よやがていつかは結ばれる姉ちゃん姉ちゃん重曹の姉ちゃんモスリン橋よ今日は二人で渡ろうよThank you.
も心も温まる、これがおんちの鍋焼き天ぷらうどんです。サラダ油でさらっと揚げた天ぷらはお口の中でとろっと溶けます。つゆはおんちの特別製、生ネギ、かまぼこ、ふに唐辛子もついてます。あとはお水を入れて火にかけるだけ。おんちの鍋焼き天ぷらうどん、あーおんちかった。鍋焼き狐うどんもよろしく。おんちうどん。グランシャトーいらっしゃい。カンポーレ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 アヨンアヨンとなアヨンヨン
でおなじみの食堂宴会場みその、東大理石の大サウナ、各室インテリアの異なる豪華ホテルを新しく増設。明日の活力のためサウナに入り宴会し、カラオケクラブで歌い、ディスコで踊り、終電車に遅れたら仮眠1000円で OK。 千日前食事のデパート宴会場みその、みそのみその、千日前宴会場ホテルみその、東大理石の大サウナに入り宴会し、カラオケクラブで歌い、ディスコで踊り、終電車に遅れたら紙1000円で OK。 食事のデパートみその。マイカーの方に良いお知らせ、300台駐車場に無料で止められる、まんまん月重曹のまんまん真ん中サロンマン、自信満々のサロンマンは重曹です。僕満足。今夜いかが。阪急伊丹駅前三共工業レジャービルは、豪華なラウンジアムハウスを加えた夜のメニューでお待ちします。きっとね。豪華な和風調、大名気分が味わえる美人揃いのニュー大名トルコ。ニュー大名トルコは道頓堀ニュージャパン裏、チェーン店大名トルコもよろしくね。コンペイのジンジラークイズ。お酒飲むならクインビー、ヤングパワーはクインビー、ダイナミックで超えてるサービスはヤングパワークインビーすご。お国のおためだと口では言うまよ、忘れた罰当たり、戦争なんかクソぐらえ、命惜しくはないけれど無駄にゃしれない、兵隊ヤクザもっとやりたいことがある。
縁となり散らして威張るじゃないぜよ。やつほど意地がない、階級なんかクソぐらい、弾も鉄砲も怖くない、俺は荒くれ兵隊ヤクザ、嘘と卑怯が大嫌い。おなじみオンチの焼きそばヤング、まず冷蔵庫を開けて中にあるものはどんどん何でも入れて焼いてください。ソースをガバッとかけて、はい、香りですわ。ヤングだけではありません。お父さんもお母さんもおじいちゃんもおばあちゃんもさ、ご一緒にどうぞ。ヤング焼きそば、オンチの焼きそば、ああ今日もオンチか。Yeah.
食事のデパートみその中華テーブル料理お一人様1500円より和牛すき焼きは1800円で食べ放題ダイビンビールは250円その上カラオケ完備手洗いは無料奉仕千日前みその南の夜空のネオンが一つ大阪千日前の夜はユニバースから開く一献の杯は10年の知己に勝る光と音が織りなすハイキャバレー大音楽堂でのカラオケとダンスそして飲み放題3000円